買うと思う。ということで、薪割りババアでございます。頑張った。これはほんと体幹鍛えられますね。もうまだこいつらを玉切りにしなきゃいけないんで、それも見るだけで嫌になっちゃうんですけど、このねハクスバーナの斧、そして薪割り、玉切りもやらなきゃいけないし、薪割りもやらなきゃいけないしね、やることいっぱいです。私が斧で割れるのは本当に細いやつ
だけなので、こういう大きいのはくさび打って割るか巻き割り機でバキッとやるしかないんですけど、いかんせん我が家には巻き割り機という文明の利器がないので、原始人的にくさびで割るしかないかもしれません。まあね、今ちょっと買おうかと思っていろいろと悩んではいるんですけどね、もし巻き割り機使っている方でこの機種はいいよとかね、おばちゃんでも扱えるよっていうのがありましたら教えていただければと思います。最初はね、なんだろう、斧になれるのがすごい大変でね、もうへっぽこすぎたんですけど、だんだん慣れてきたらね、パリンパリンと割れるようになりましたよ。ということで、やることいっぱいでも楽しい巻き割りでございました。